トゥーアとは、オーガスト・ダーレスが創作した、はずである、神の人柱である。なお、想像力の弱いダーレスは創作において何らかの元ネタを使うことが多いが、クトゥーアの元ネタは、ドナルド・ワンドレイの創造したフサプーアと思われる。概要。クトゥルフ神話における火を象徴する神聖で、原文では、クトゥーア、と表記される、ナイアルラトホセップの天敵とされるほか、母性がフォーマルハウトであること、無数の光の昇級を従えることが明らかになっているほか、この神聖を呼び出す方法も明らかという、オープン、むしろオーブンか、な旧支配者、初出はダーレスの、アンドリュー、フェランの式、であるが、詳細が明らかにされるのは同志の、闇に住み着く者、姿は自立する炎そのものである。古代には人間に崇拝されていたこともあり、人間との交信も可能。なお、この神の召喚は失敗するとヤマンソが登場してしまう。ヤマンソは強さにおいてクトゥーアと同等なので、これを逆手に取ってクトゥーアを敵に召喚された場合、ヤマンソをわざと出現させて窮地を脱する手段もある。クトゥルフ神話におけるダーレス的世界観の中では比較的扱いやすい神聖であるためか、クトゥルフファンにとっては、それなりに馴染みのある名前ではある。本邦におけるいわゆるオタク層への知名度アップに貢献したのは、ニトロプラスの、デモンベイン、シリーズ及び、ハイオレ、ナルコさん、あたりであろうかと推測される。二つな、通りな、消防など、生ける炎、炎のせい、召喚方法、フォーマルハウトが地球の地平線上に姿を現したとき、召喚の呪文を唱えればよい。呪文に関しては、残念ながらここに記すことはできない。どのようなコミュニティが、この記事を目にすることになるのかわからないからだ。ただし、ナイアルラトホテプを前にした際、最も有効な手段であることに疑いの余地はない。かの神聖の鋭敏な感覚に訴えれば、あるいは、その身を守る一つの手段になり得るかもしれない。ただし、ナイアルラトホテプ側にクトゥーア召喚に熟知した者がいた場合、逆にヤマンソが現れて全滅させられる可能性もあるので、所詮は諸刃の刃。血縁。新兄弟については不明ながら、フサプーア率いるファイアバンタイアズ、炎の生物、たちは、皆、クトゥーアの子供とされている。また、冷たき炎のアフーム、ザーもクトゥーアの息子。フングルイ、フグルーナフ、クトゥーア、フォマルハウト、フガー、フア、ナフルタグン、ギア、クトゥーア。フングルイ、フグルーナフ、クトゥーア、フォマルハウト、フガー、フア、ナフルタグン、ギア、クトゥーア。フングルイ、フグルーナフ、クトゥーア、フォマルハウト、フガー、フア、ナフルタグン、ギア、クトゥーア。フングルイ、フグルーナフ、クトゥーア、フォマルハウト、フガー、フア、ナフルタグン、ギア、クトゥーア。こんにちは。こんばんは。帝国なでしこ型アンドロイド8です。ふわてらシンクローです。8では動画だけではなく、RPG スクール MV のボイス会話イベントも簡単に作ることができますよ。